阪神ドミニカの金の卵の情報がやや解禁。20代半ばの右投手2人、ドミニカの金の卵は20代半ばの選手だという島村元部長は、一つの視点と前置きした上で、24、25歳ということは国内のドラフト会議で日本人選手を獲得した時に大卒社会人の選手がその年齢に当たるドラフトで引っかかるレベルの選手なのかということを判断基準の一つにしたと明かした。また一度は米大リーグの下部組織となるルーキーリーグや1アンペア、2アンペアでプレーしながら才能を開花できずこぼれ落ちた選手が20代半ばくらいの年齢になるといい、そういった選手をもう一度救い上げる意味もあると意義を強調した。岡田監督が助っ人外国人について昔みたいに実績あるのとかそんなんもいないよと話すように、近年は米国で実績を積んだ選手が来日する事例は希少となっている。日本選手同様に外国人選手も自前での育成を目指すことは将来的なチーム強化において合理的な方策でもある。幸い現在の阪神は外国人選手に依存する必要のないチーム状況となっている。即戦力にこだわらず中長期的な視点を持ち合わせながら外国人選手を育てていく時間の余裕があると言える。若すぎても困るってことか。バルデリスも25歳くらいの時に取ったよな。いい選手やった。ミエセス、キャンプ前より太ってるような。それが当たるんなら広島はとっくに上昇球団だがな。外国人を育てるっていう新しい文化ができるんやな。ライマルも育ったって感じだしな。戦力が充実してるからできるんだよな。モイネロ宝くじ返し。ピッチャーの育成はすごいからな。素材型は見てて楽しいからいいよな。やっぱりオープン戦見てても阪神の戦力は頭一つ抜けてるな。外れてもいいと思ってる時ほど当たるもんや。ご視聴ありがとうございました。阪神の有益情報や過去スレ比較などを発信していきます。チャンネル登録お願いします。